屋の健康相談。この番組は兵庫県医師会の提供でお送りいたします。みんなの健康相談、ご案内の広市加子です。今週は兵庫県医師会の神戸市兵庫区吉田病院院長でいらっしゃいます吉田康久先生にお話を伺いします。吉田先生、おはようございます。おはようございます。今日よろしくお願いいたします。よろしくお願いします。今日吉田先生にはくも膜下出血についてお話をお伺いするんですけれども、はい、このくも膜下出血どういう病気なんでしょうか。はい、脳卒中の一つなんですね。でとても怖い病気です。はい、突然頭痛を感じて、重い人はその時にもう意識を失ってしまうんですけども、その後、少し目が覚めて頭痛と嘔吐が続きまして、でそのうちにまた激しい頭痛がしてみたいなことを繰り返してしまうと。で非常に死亡率が高い病気でして、3分の1ぐらいの人が亡くなってしまいます。で、どんなことが起こっているかというとですね、脳の血管、動脈に動脈瘤とコブができてるんですね。でそれが突然こうある時突然破裂しちゃう。そうすると脳の表面に血がザーッと流れ出すんですね。そういった病気になります。このくも膜下出血はよくある病気なんですか。そうですね、結構 あるんですね。日本人には破裂する人は多いというふうに言われてまして、だいたい年間10万人あたり20人ぐらい発症しているというふうに計算されます。女性に多いっていうのも聞いたことあるんですが。そうですね、これ日本の特徴みたいですけどね、外国ではそうでもないところもあるらしいです。だいたい中年から高年の女性に多いと、男性のだいたい2倍ぐらいって言われてます。なるほど。症状としてはどんなことがあるんでしょう。はい、まずはもういきなりの頭痛ですね。突然頭痛を感じます。でこれはもうすごく激烈な頭痛でして、大体の患者さんは何をしてた時に頭痛が起こったっていうのを正確に覚えてますね。皆さん大体頭痛ってやったらなんとなく痛くなってきて、そのうちにガンガンしだしてみたいなことが多いですよね。この頭痛はもういきなりテレビ見てて、あの人がなんか喋ってた時にガンときましたってなことを見直しちゃうんですよ。そのぐらいはっきりします。そういう、頭痛が起こって、その後吐き気が来るんですね。で、重い人はもう頭痛がガンと感じた時に意識がもう朦朧として倒れちゃうみたいなことになります。こういう時って救急車を呼んで搬送されるということですね。そうですね、もう周りに人がいたらですね、もうびっくりしちゃうので、まずは救急車呼びましょうということになるんですね。でも軽い方っていうのは、言ったら歩いて病院に来れるということも、そういう人もいるんですね。そういう人はよく聞くと頭痛の起こった時点のことをよく覚えてるんですけど、程度がすごく軽いんですね。頭痛いけど、我慢できんほどではないよと言って歩いてこられる方いらっしゃいます。でこういう場合は検査をしないと。そうですね、分かんないんですね。やっぱり画像検査をしないと、 CT であるとか MRI であるとかね、そんなのをしないと分からなくって、そのまま普通の頭痛だよと言って返しちゃうと、またすぐに破裂を繰り返しますので、命が危ないよということになります。前兆みたいなもので何か起こったりしますか。そういう軽い頭痛ってのも前兆の中に入れる考えもあるんですけども、特徴的なものとして、まぶたが塞がっちゃうっていうのは前兆であることなんですね。目の後ろ側にコブができた場合に動眼神経麻痺って言いまして、目を動かす神経ですね、それが圧迫を受けて、麻痺しちゃうんです。そうするとまぶたが片一方だけ下がって、で物が二重見えるんですね。目が動かなくなるので、そんな症状が起こります。じゃあ、搬送されまして、動脈瘤が一旦出血すると、また起こるんですか。そうなんです。この病気の特徴はですね、一回そのコブが破けて、穴が開いて破けて、で血っていうのはその血管の外へ出ますとすぐ固まりますんでね、でそこの場で止まるんですよね一旦、で止まったら、そこの時一応落ち着くわけです。でその時点では患者さんは頭が痛いだけと、で
それがまた何らかの誘因でポンと破けるとですね、もっぺん細か出血を起こすことになるので、うん、そのたんびに重症になっていきます、うん、なので一番大事なのはもうその1回目の破裂で、もう二度と破裂しないようにしましょうってなことが、一番大事なことになるんですね。じゃあ診断は画像検査ということなんでしょうか。はい、そうですね、まあ、特徴的にガツンと痛くなって意識が朦朧として吐いてますって言ったらもう誰が見ても細か出血やねって分かるんですが、まあ、軽い人の場合は区別がつきませんので、そういう診断をするのに、CT であるとか MRI であるとかそういう機械で細か出血であるっていうのを見ます。なるほど。じゃあ治療はどのようにしていくんでしょう。はい、まずその一番死亡率が高くなるのは出血を繰り返すことなんですね、うん、なのでまずはその再出血を起こさないようにするっていうのが一番の治療になります、うん、でまずそのくも膜下出血っていうのを診断したら次はどこから血が出てるんやろうってことで血管の検査をせんといかんのですね、はい、まあ、一般的にその脳血管造影というのをしまして、それで出血している動脈瘤ってやつを見つけるんです、うん、でその動脈瘤を今度はこれ薬では治療できませんので、はい、もうすぐに手術しましょうということになりまして、うん、まあ、開頭術であるとかあるいは今は血管内手術ですね、カテーテルによる治療っていうのが発達していますので、はい、そういったことで動脈瘤を二度と出血しないようにします。で術後はどうなんでしょう。術後ですね、まあ、まずは無事に手術が終わりますと、まあ、一旦落ち着くわけですね、まあ、皆さん目が覚めてで、いい人はもうご飯も食べれるようになるわけですね。ところが出血からだいたい4日目から2週間目にかけましてもう一遍悪くなる人は結構いるんですよ。でこれ脳血管連縮といいまして、くも膜下出血で出てしまった血そのものは手術ではあんまり取り除けないんですね。もう脳の隙間の隅々まで入ってますの で、うん、でそいつが今度はその周りの血管を刺激して血管が縮こまってしまうんですね。そうすると脳に血がいかなくなって脳梗塞を起こしてしまう。だからまあ、せっかく元気になったのにもっぺん悪なったってな人はやっぱり出てきます、うん、じゃあ後遺症が残った場合はリハビリが必要であるということなんですね。なるほど。じゃあ今までこう経験したことのないような頭痛があれば救急車を呼べばいいわけですね。そうですね、はい、もうそうしてください。まあそういうふうなことを感じられても結構違うっていうことも多いんですけど、はい、ただもしそうであればね本当に命に関わりますので、一旦検査をした方がいいですね。はい、わかりました。ありがとうございました。ありがとうございました。今週は兵庫県医師会の神戸市兵庫区、うん、吉田病院院長でいらっしゃいます吉田康久先生にくも膜下出血についてお伺いしました。今日はどうもありがとうございました。ありがとうございました。みんなの健康相談、ご案内は広市加子でした。この番組は兵庫県医師会の提供でお送りいたしました。